の中で迷うたら海を探せる。島の周りをこの道が。あっちがお前んち。わしゃ向こうじゃぞ。悪船見ていくか。私もよ。ほんじゃがよう見るとどれも皆怖いおもろい顔しておるんや。なぜ豆は幾子について今治に行ってはおらんのでござろう。聞いてるぜ。おいら船に乗り込